前の車突っ込まなくてよかったね。てっぺんが見えねえよな。しばらくないか。お、ちょうど晴れたね。あ、ダメだ。いや、さっきの橋とか空洞なんだね。ああ、時間があれば歩いていくんだけどな。崖の下も綺麗だね。あれよって感じかな。あれ、さっきの車を戻ってきたよ。俺が譲ってあげたのに。まるで妖精がいそうな世界だね。誰だろうな。山の向こうが中禅寺湖だよ。すごい岩だね。
騒いでいったら今戻してた。なんだか絶滅するんだ、どっちおりゅう。絶滅するんだよ。